油井さんら宇宙飛行士4人が乗ったスペース X の宇宙船クルードラゴンは打ち上げから14時間余り飛行し、日本時間の午後3時半ごろ ISS とのドッキングに成功しました。まもなく ISS と宇宙船の間を隔てるハッチが開かれ、すでに ISS に滞在している日本人宇宙飛行士の大西卓哉さんらのクルーと合流する予定です。油井さんはこの後 ISS に半年ほど滞在する予定で、宇宙環境が植物の細胞分裂に与える影響の分析など、さまざまな実験を担当します。